手縫いでできるミニ小銭入れの作り方です。表地と裏地別生地を使っています。高さがないので取り出しやすい小銭入れです。手縫いで作っていますが、縫い目は外から見えません。内側もこのようにきれいに縫い閉じています。端も手縫いだと合わせながら縫うことができるのでおすすめです。出来上がりサイズは横が11センチ、縦が4センチです。材料はこちらです。横13センチ、縦5センチの表2枚と裏2枚、あと10センチファスナーです。全長は13センチ、20センチファスナーを使って後で切っても良いです。今回はシーチングくらいの布の厚みだったので、裏に接着芯を貼っています。なしでも大丈夫です。こちらの生地はセリアのカットクロスを使っています。そこにカーブを描きます。半径4センチのカーブです。1枚だけ描いて4枚一緒に切り取ります。こちらはカーブ定規です。自分でも作れるので作り方を概要欄に貼っておきます。4枚合わせて切り取ります。カーブを縫うのが苦手な方はカーブなしでまっすぐに仕上げても良いです。8センチぐらいのお皿でも良いです。型紙セットを使うときはこちらのセット4に入っている底丸小銭入れを 1.5 センチ折って使います。1.5 センチ折るとこのまま切り取ることができます。表布にファスナーをつけます。ファスナーを裏返して端を合わせて留めます。端から5ミリくらいを縫います。最後はこの留め具の端のところまで縫います。縫い代は5ミリくらいです。今回は分かりやすくするために赤の糸で縫います。端から5ミリくらいのところに出します。少し戻って刺して少し先に出します。ここから並縫いでこの留め具のところまで縫います。縫う時に線を引いておくと縫いやすくなります。端から5ミリくらいのところに線を引きます。並縫いで縫います。3ミリから5ミリくらいで良いです。慣れた方なら指抜きを使って続けてこのように縫っていっても良いです。
ァスナーを開いて最後の方を縫うと縫いやすくなります。最後のところは手前に戻って針を出します。ちょうど留め具のところまで来たら入れて針を出してから一つ戻って後ろで玉留めをしておきます。こんな感じで縫えました。次に裏布を合わせて縫います。端は上に折って留めます。ちょうどこの端が上のラインに合うようにすると良いです。こんな感じです。裏布の表と表布を合わせます。留め替えて2箇所ぐらいクリップで留めます。次にこの今縫った下を端まで縫います。この赤の線の下です。ここは線がないですが、だいたい赤の線の下あたりに針を出します。下も少し戻って向こう側に針を出します。少し先に針を出して、ここから端まで並縫いをしていきます。端は力がかかりやすいので少し強めに縫っておくか、このように一針戻ってしっかり縫っておきます。あとは並縫いで大丈夫です。ここも線を引いておくとガイドになって縫いやすくなります。ちょっとファスナーを移動してこんな感じで縫い線を描いて縫っていきます。慣れない方はこのように一針ずつ出した方が線の上をきれいに縫えます。端まで縫います。端まで縫ったら一針奥に戻してもう一回上に出してから玉結びをします。表から見てみると
このように縫えています。ここで一度アイロンを当てておきます。あまり引っ張ると縫い目が出てしまうので、このように縫い目が見えない程度に折ってアイロンで押さえます。金属ファスナーじゃない時はファスナーにアイロンが当たらないように注意します。次に反対側も同じようにつけていきます。表同士が合うようにして今度はファスナーを開いておきます。さっきと同じように端に合わせて留めます。留め具のところから端まで5ミリぐらいのところを縫います。ここから縫い始めます。最後まで縫ったら一つ戻って表に出して玉留めをします。この上は後から見えないところなのでこれぐらい歪んでも大丈夫です。開いて端を折ります。裏布を表同士合わせて留め替えます。ファスナーを真ん中くらいまで移動して端から端まで赤の線の下を縫います。今度は表から見えるところなのでガイド線を引いておきます。端を返し縫いをしてから線の上を縫います。ファスナーは途中まで縫ったら端にずらして縫います。端のファスナーのところまで来たらさっきと同じように返し縫いで縫います。戻って先に出してまた戻って先に出します。この端のところだけでもこのように返し縫いで縫っておくと仕上がりが綺麗です。縫ったら1目分開けて出します。戻ってまた1目分先から出して戻ります。
最後も1目戻って出して玉結びをします。この端のところをしっかり縫っておくと開いた時に綺麗です。同じように開いてアイロンを当てます。ファスナーを少し内側に入れて表同士裏同士を合わせます。縫い代は表側に倒します。裏布の底に6センチの返し口の印をつけます。ちょうど直線のラインになります。返し口を開けて1センチの縫い代でぐるりと縫います。ここも1センチ内側に線を引いておくと良いです。カーブ定規がある方は端に合わせて3センチの線を引きます。カーブ定規がないときは1センチ内側に点を描くだけでもガイドになります。返し口の端のところから縫い始めます。始めと終わりは返し縫いをします。ここから並縫いで大丈夫です。ファスナーのところは1針ずつ縫います。ここも力がかかりやすいので返し縫いで縫った方が綺麗に仕上がります。針を出して戻ってから少し先に出します。ファスナーを過ぎたらまた並縫いで大丈夫です。少し硬いですがゆっくりすると大丈夫です。ファスナーのところまで来たらまた返し縫いをします。この時に手縫いだったら開いて合っているか確認して縫うと綺麗に仕上がります。ミシンだと難しいですが手縫いだと確認しながら縫えるので綺麗に仕上げられます。こ
こで少し戻って一目先に出します。また戻ってここをしっかり縫っておくと綺麗な仕上がりになります。ここからまた並縫いで縫って返し口の最後のところでもう一度返し縫いをします。返し縫いをして最後玉留めをしておきます。表布の端のところを3ミリぐらいカットします。ファスナーのところは置いておきます。裏布の返し口以外のところも少しカットしておきます。表布のところには少しだけ切り目を入れると良いです。糸を切りそうで怖い時は切らないでそのままで良いです。返し口から表に返します。表のカーブのところをこのようにねじるようにして整えます。裏の返し口を縫い閉じます。内側に1センチ折ってアイロンを当ててまっすぐにします。ここをこの字で縫い留めたら出来上がりです。裏側から針を出します。返し口の端から針を出して向こうをすくったら手前をすくというようにこの字に縫っていきます。まず向こう側をすくったら手前をすくいます。次にまた向こう側をすくって手前をすくう、このようにして端まで縫います。こんな感じで縫っていきます。ちょっと緩めに縫っておいて最後に調整します。
端まで縫ったらゆっくりと引いて閉じていきます。引きすぎるとギャザーのようになるので調整しながら閉じます。最後玉留めをして内側に差し込んで玉留めを内側に入れておきます。裏布を入れて整えたら出来上がりです。金属ファスナーなら仕上げに裏側に向かってアイロンを当てると良いです。熱くなるので注意します。これで出来上がりです。ミササの糸切り用スプリングシザーズ。刃先が赤ちゃんの爪切りのようにカーブしています。このカーブが布に沿って糸が切りやすいそうです。一度糸を切ってみます。このようにミシンの端の糸を布に沿わせて横に押さえるだけで切れます。縫い目を間違えて縫った時にほどく時にも使えます。かなり切れ味が良いので少しすくうだけでパチッと切れます。リッパーと同じような感じです。返し縫いのしてある縫い目の固まったところでも切れ味が良いので綺麗に取れます。すくうだけですっと切れます。このハサミの一番いいなと思ったところは、糸をハサミで切ったつもりがほんのちょっとだけ残っている時に、これだと綺麗に切ることができます。マジッククリップ6個入りです。このように先が細くなっているので、つけたまま縫うことができます。